みんな褒められて伸びるタイプですか、厳しくされて伸びるタイプですか？褒めです。日々です。褒めだな。褒めかも。うちはキビの後の1の褒め。あー、待って、め飴っちゃわかる。とムチ。DV の法則ね。DV の法則大好き。あれ知らねえだっていい。あれだっていい。でもなんかな、市販代みたいな人だったらうちきびでもいい。 Q さんじゃないですか。うち Q さんのコーチング大好き。褒められたらめっちゃ嬉しくないですか、あ Q さんめに。っちゃ嬉しい。完全に調教済みやんも逆にライジンさんぐらいキビまで行くと笑っちゃうかも。う。確か誰かがライ様に褒めてほしいって言ったら、褒めるとこあったら褒めてたって言われてた。おー